崎、フィネル、どうしたんだ。歌魔法が使えないの。なんだって。さっきもです。使おうとしても使えない。そうか、確かカテナが言ってた。くそ。アオト君、ここは一旦引こう。仕方ねえ。みんな大丈夫か？はい、なんとかね。ああ、ティリア復活まであと少しだったというのに。もうリンカーネーションに行くエレベーターは動かなくなっちゃったみたいだね。リンカーネーションが解放している間は塔内の全ての動力が遮断されるため、塔の管理するサービスのほとんどが停止します。だから歌魔法も使えねえのか。このままではさっきのような兵器が向こうにある限り僕たちに勝ち目はないだろうね。そうは言ってもリンカーネーションを閉塞すればティリアのポットも閉じてしまう。まだやらないといけないことはたくさんあるし、それは無理ですよ。ああ、もうどうすりゃいいんだよ。これはアルキア軍とタイガ軍の軍艦。何？フローム壁が解放されたのに乗じて進行を始めたのでしょう。アルキアとタイガがまとまってかかったら今のプラスタニアはひとたまりもないよ。そうでしょうね。アカネちゃん、もういいよ。フィンネル、サキちゃん、ごめんね。でも私、これ以上茜ちゃんを困らせたくない。だから行って、茜ちゃん。ですがフィンネル、茜ちゃんはクラスタニアの将軍でしょ。今クラスタニアを守れるのは茜ちゃんだけなんだよ。行けよ茜。アホト殿、クラスタニアは気に食わねえ。でも名前はフィンネルのダチで俺たちの仲間だ。アオト、アオト殿、フィンネル、すまない、感謝します。これでよかったの？ああ、ごめんな、サキ。俺、いいんです。サキにとってもアカネさんは大切な仲間ですから。ありがとう。別にこれで手段がなくなったわけじゃねえよ。また別の方法を探せばいいさ。まったく、君たちはお人よしなんだから。何にしても僕らもここにはいられない。一度町へ戻って作戦を練り直そう。